スキーとね、スノーボードだったら。2017年11月の3日です、本日はこれで見えるかな、狭山スキー場に来てます。久しぶりにちょっと活動再開しました。11日は狭山で滑ろう会しようかなと思ってます。皆さんお待ちしてます。シーズンインを目の前にブーツとバインを新調しました。でちょうど先日虫くんがセッティングの動画出してたと思うんで、それでセッティングもねちょっといじってみたので、それを確認しながら今日は滑ってみたいと思います。前に正面目の前に時計があるんだけど、11時35分、で狭山の中はこんな人、やっぱり3連休なんでね、やっぱりめちゃめちゃ人がいっぱいいます。ちょっとねこれリフトだいぶ時間かかるんじゃないかなって、滑走メンバーになった方が得なのかどうかっていうのをちょっと窓口のお姉さんに聞いたんですけど、窓口のお姉さんは年間に3回ぐらい来るんであれば滑走メンバーにした方がいいと。水曜日がレディースデーで、木曜日だったかな、またイケメンズデーみたいなやってるみたいですね。レンタルコーナーもしっかりしてますね。1日1回をスノーボードだったら、ウェアスノーボードセット4200円。ってことはね、手ぶらで来ようと思ったら来れるんですよね、ここもね。あ、すごい、ちゃんと こんなの貸してますよっていうのはね。結構ね、今日もレンタルで滑ってる人いっぱいいるみたいですよ ね。ちょっとびっくりしたのがね、スノーボード立てとかね、そういうのもあるんです。ちょっとびっくりしました。さすがにね、ちょっとね今回使わなかったんですけど、こういうのもありますね。ちゃんとしとかないと盗難とかにあったりする可能性もあるんで、ちゃんとね自分で守らないといけないんで、保管するときはちょっとね気をつけて保管しましょう。こういうロッカーとちょっと大きめのロッカーなどなどいっぱいあって、私はちょっとね今回このロッカー使ったんですけど、ね、ヘルメットとかちょっと動くときに邪魔だなっていうときにロッカーに入れてたら結構便利です。でなんかテレビ撮影のあれで来てたなんかステッカーがここに入ってますけどね、まあなんか保管するのに一番いいと思います。前後をねちゃんと見とかないと、ここからスキーの人はね突っ込んできたり、ボーダーさんがすごい猛スピードで来たりしちゃうのでね、周り見ながら気をつけて滑ってもらえたらいいかなと思います。スキーとねスノーボードだったら狭山はねスキーの比率の方が高いような気がします。ブーツとねバインがねやっぱり新しいのに変わってるんでね、今すっごいワクワクして滑ってるような感じですね。まだ慣れてないのかうまいこといかないんですよね。オフトレのね効果も多分出てるはずなんですけど、だから全然ね前よりはね滑れるようになってるけど、まだまだ時間があるんでね、ちょっと今日一日もうちょっと頑張って練習したいと思います。